僕もあの日本で30年住んできてて、はい、あのまあ日本語半分、中国人半分という役割を持てるけれども、やはりお互いに頑張ってきたと思うので、このまま英語を続けていただきたいね、そういう願いですなんかニュースだけ聞いてるんじゃなくて、ちゃんと留学生とも交流があるので、そこまで過剰にその中国に対してのイメージが悪くなったってことはないんですけど、まあ、ちょっとニュース見てるとちょっと怖いかなっていうのもあって、大学にもなんか中国から来た留学生とかはいっぱいいるので、なんか自分積極的に行けば多分関われるプログラムとかもたくさん大学にあると思うので、そういうのを活用してあの中国に対する理解とか誤解を減らしたりとかしていけたらいいのかなって思います。交流ということはですね、かなり重要だと思います。ですから今回 のフェスティバルという機会で日中高校成長感のですね、これからのことをですね、宣伝しなきゃいけないし、日中の国民お互いに理解しなきゃいけないですし、あと交流ですね、こういうフェスティバルで お互いに、あ、こういう中国とこういう日本だということをお互いに理解しながらですね、昔のことですね思いながら、これからのことですね切り開く進んだ方が私はいいと思います。ですから、まあ、今の時代はね、コミュニケーション不足と、そしてまた対話不足 というのは非常に顕著であると と思います。まあ、ですから決していいという状況にはない。ことも多く、日本の場合は、まあ、尖閣をめぐる問題です。する方もいらして、なかなか中国でどういう扱い。要するに日本と中国はね、平和でなければいけない、平和を基礎としなければいけないということをね、もう当初から決めてるんですよ。ですからそのことをね、もう一回我々は思い出さなければいけないというきっかけになる50周年かどうかということなんです。